ラリーのろぺこです。こちらはチクチク一つ一つ時間をかけて作っていく羊毛フェルトの作品です。立体的なのでいろんな角度から一つ一つご紹介していきます。まずはこちらのお顔のシリーズ5点から。白猫さんは2点ありますが、首輪のお色が違います。そして他の作品も全部鈴がついています。番号8番です。お目目が水色の白猫さん。首輪は青です。横から撮影してみますが、こんな感じで立体的です。そして後ろ。金具はこんな感じです。他も同じです。7番。5番は茶トラの猫さん。2番は白黒8割れ。淡いグリーンのお目目です。3番は三毛猫。三毛猫ちゃん2点ご紹介します。12番は尻尾くるんでお座りをしています。28番はひっくり返っています。皆さんこんにちは。あたちこごめちゃんです。チャンネル登録もよろしくね。